はい、どうもこんにちは、フーガです。今回はインファマスファーストライトをやっていきたいと思います。セカンドサンとは全くの違うシリーズのゲームになっておりますので、セカンドサンとつけるのは間違っているらしいです。はい、ファーストライトというもう別のタイトルで、はい、なのでダウンロードコンテンツとして買うのではなくて、セカンドサンをお持ちでなくても普通にプレイができるので、しかも1500円でできちゃうので、はい。でも島が半分しか行けなかったと思う。まだ僕がストーリー進めてないからかもしれないですけど、はい、多分島の半分しか行けなかったと思う。町自体は特に変わりはないですね。はい、これが主人公の何だったっけ、なんとか、わかんない忘れちゃった。はい、服はまあこんな感じでちょい悪いみたい。敵がいますね。ちょっとゲームのテレビの音が入ってたらごめんなさい。はい、能力的にはこんな感じです。このスローモーションになるのは最初から使えるらしいです。こんな感じです。敵にバレたかな。こんな感じで、はい、なんだったっけ、セカンドサンの主人公ともあんまり変わりはないですけど、まあ持ち主なんで、まあこんな風にね、飛んでこうやると、まあ垂直に、しばらく垂直に飛ぶことができたりとか、多分前セカンドサンの主人公の場合だとこう下に落ちてったと思うんですけど、しばらくはこうやって浮遊できるのでいいですね。敵が追ってきてるんですけど、あとこれは最近覚えたやつですね。はい、メニュー画面も結構変わっております。はい、特にね、まああれはないですけど、じゃあこれ開放してみるか。これバスとか、じゃあこれもやっといて、できるやつはもうしとこう。はい、こんな感じです。これもあんまり変わりはないですね。セカンドサンとはあんまり変わらにゃい。マップのあちこちにはこういう風に、これすると出現するあれがありますけど、これはスピードアップっていうか、はい、こんな感じで、このすげえスピードで移動ができます。はい。それだけ。あとは、まあ、これ連射できるのと、壁を登ることもできます。これ多分無限です。地上でも壁でも多分無限にこう走行可能です。最初からね、アップデートなしでもいけます。はい、まあ結構物軽い建物なら貫通することが、信号機とかも貫通できますし、特には別にないかな。うん、はい、こんな感じです。必殺技か、必殺技はちょっと敵の目の前でお見せしましょう。あとサブミッションの紹介なんですけど、これがあります。はい、この主人公ならではのペンキを使わないというか、ちょっと変わった感じというか、これがコントローラーを傾けながらやるというのがまた新しいというか、こう難しいですね。やばい、揺れる揺れますね。よいしょ、こんなもんか。はい、こんな感じです。あれ、よし、だいぶ華やかになりましたね。かなりまぶしいというか、はい、じゃあ敵と戦っていきましょう。さっき DUP がいたんですけど、見失っちゃいましたね。いてもらわないと困るわ。よーっと。今回ちょっと短めに終わりたかったんだけどね。いないですね。あと、バグですね。前ちょっと、声なしでちょっと動画出したんですけど。こうだったっけ？そう、これこれ。
これ これもできます。スイート、はい、こんな感じです。ちょっと敵がいないんで、あ、ドレイン、ちょっと言わされてることが結構あるな。まあ、こんな風に、まあ、ネオン限定ですが、できます。と敵がいないので、あの、悪の道とか、いい道とかっていうのは、そういう制限がないので、まあ、そういうものに縛られず、あ、いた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 。おら、近接攻撃は殴りです。殴り、こんな感じ。ほらほら、いたいた、敵いたね、いたいた。ほらほら、いきますよ、必殺技いけ。ほら、こんな感じでブラックホールみたいに敵を吸い込んでいく形になります。ドガーン。それとフォトモードですね。この前紹介しましたけど、ちょっとかっこいい一枚を撮って終わりたいと思います。はい、じゃあどんな、ちょっと待ってよ、オンにしないといけない。こっちか、フォトモードオン。これが結構あるとは思わなかったな。セカンドさんだけかと思ってたけど、かっこいい一枚を、これ、サムネにしようかな。カメラ、ちょっと、日本語版ももう出てるんですけど、ちょっと海外版しか、クレジットカードが必要なんで、ちょっと待ってよ。あ、ちょっと、難しいね。よし、こんな感じだ。どうだ。こうじゃない。ちょっと待て。敵との模写もと、模写もいい。こんな感じ、かっこいいね。かっこいいかっこいい、絵になってるいいですね。じゃあこちらをサムネにしちゃおうかしら。サムネにしよう、これを。はい、これで OK。 じゃあもうこの場でシェアしちゃいましょう、しちゃいましょう。はい、じゃあこれをクリックして、そしてツイッターに投稿。じゃあはい、今回はこれで終わりたいと思います。もう単発で終わりたいと思いますんで、あとは皆さん買ってみてください。それでは、ご視聴ありがとうございました。